Hey, what's up? 山本です。皆さん、昨日の動画もたくさんご覧いただきましてありがとうございます。おかげさまで今朝、朝起きた時はもう早速1万回以上再生されてました。感謝の気持ちいっぱいです。昨日は ANA のゴールドカード並びに JAL のゴールドカード、いずれも JCB ブランドのものであれば、国内線の欠航時にも使える保険が自動付帯でくっついてくるよって話させていただきました。国内線のこういった欠航、保険でそもそもついてるカードあまりありません。僕がメインで使ってるマリオットのカードもついておりません。あとはついたとしても利用付帯のところが多いんですけども、昨日紹介したカードは自動付帯でくっついてきますので、例えば新世空港、雪で欠航になりましたって時も、新世空港でいろんなレストランあります。マックス2万円まで食べることができますし、いろんなお店をはしごすることも OK です。魔法のカードだったので、皆さんご入会並びに動画ご覧いただきまして本当にありがとうございます。 ANA カードの場合は直接リンク URL 貼っております。 JAL カードの場合は1回私にご連絡いただければ専用の URL を送らせていただきます。 JAL カードも何名かの方ご入会いただきまして本当にありがとうございます。本日お届けする動画もお得情報にはなるんですけれども、ここ最近クレジットカードの情報ばかり上げておりましたが、今回お届けする内容は楽天モバイルがすごいんだよというところ、ここを改めて紹介させていただきます。このチャンネルでは世界70カ国以上訪問経験のもと V リーガー私山本が旅の情報フライトレビューなどをお届けするチャンネルになっております。皆さんぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ちなみに楽天モバイルご存知の方ほとんど多いと思いますけども、いやいやそんなの今更言われたところで知っとるわって方も多いと思います。そしてこういった動画ブログで紹介される方ってもうほぼ言ってることワンパターンじゃないですか。なので今回は私の目線で思う楽天モバイル、ここがすごいんだよというところをお話ししたいと思います。ちなみに紹介キャンペーンもありますし、今回おすすめしたいのは飛行機乗る方絶対作ってください。 ANA、JAL どこでもいいです。国内線、国際線どっちでもいいです。とにかく飛行機乗る方は実は楽天モバイル持ってても全く損ありません。この後なぜ私がそう思うのか、そこら辺をパソコンの画面使いながらお話しさせていただければなと思います。パソコンの画面に映る前に楽天モバイルに関する情報といいますか、僕の運用情報をまずお話しますね。実際私より楽天モバイル契約してます、してるんですけれども、メインでは一切使ってません。サブで使ってます。メインはアハモなんですけれども、アハモメインのサブ楽天モバイルということで、今回はメインでもいいですし、サブでもいいですし、僕はどちらでもいいと思いますので、皆様方のライフスタイルに合わせて契約すればいいんじゃないかなと思います。じゃあなぜ私が楽天モバイルメインで使わないか、そこも今回の動画の中でお話ししたいとは思うんですけれども、正直メインでもいいんですけれども、僕の場合は海外に行くことがかなり多いということもありますので、楽天モバイルこの後パソコンの画面使って詳しく説明しますが、2ギガまで海外のデータ通信が含まれております。一方、アハモの場合ですと基本は20ギガです。そして私先日も紹介した D カードゴールド持っておりますので、そこから5ギガ追加の毎月25ギガ、国内並びに海外で使うことができます。なのでこういった部分を踏まえてメインはアハモで使っております。ただし今月先月ほとんど海外行ってないので、まあ行ったとしても空港の外から出ないみたいな Wi-Fi がある環境下だったので、そんなにデータ消費量は多くはないので、先月今月ぐらいだったら正直楽天モバイルがメインでもいいかなっていう部分はありました。ただ皆様方は使い方よって違いますし、あとは僕のようにちょっちゅう海外行く方って視聴者の方ほとんどいらっしゃらないと思います。あったとしても年に数回行きますよだとか、それぐらいの方が多いと思いますので、そういった方は全然メインでもいいんじゃないかなっていう気がします。そしてまずもうここで言いますね。なぜ飛行機乗る人が持ってた方がいいのか。それは通話代が無料なんですよ。ただし注意事項として、iPhone の場合通常の通話アプリってあるじゃないですか。緑色のマーク。あそこからではなくて楽天リンクという専用のアプリケーションがありまして、そこから発信すると電話代が無料なんですよ。いやいやそんなの自分が持ってるアハモでもあるんですよ。自分が持ってるアハモだとプラス1000円出せばもう1時間だろうが2時間だろうが3時間だろうがもう何時間でも通話定額なんですよね。楽天モバイルの楽天リンクを通じた電話も無料なんですけども、これ何がすごいかって IP 電話にはなりますので、インターネット回線を使う電話になります。これで気づいた方いますか？わかんないですよね。アハモの場合は電話回線使っておりますので、日本国内の場合はドコモのネットワークを使って電話します。楽天リンクはインターネットです。SIM カードでも OK ですし、Wi-Fi でも OK です。とにかくインターネットの環境があれば通話ができる。しかも無料でできます。
固定電話も携帯の番号にもどこでも050の番号、あとは僕のあまり好きではない、もうむしろ嫌いなナビダイヤル、ここもかけることができます。もちろんアハモもかけることができるんですけども、大きな違い、それは海外です。海外に行った際にもしアハモから電話するともう1分何十円何百円で、しかも着信受けたらものすごい高い金額がかかってしまいます。一方楽天モバイルの場合は海外にいようがとにかくもうインターネットの環境さえあればいいんですよ。海外先ほど2ギガまで使えるとお話ししましたけど、それでもいいです。あとは空港やホテルの Wi-Fi とかでも全然 OK なんですよ。何が言いたいか、海外から日本にかける電話が無料なんですよ。めちゃくちゃすごくないですか。これできるのって楽天モバイルだけなんですよね。で冒頭にも言いました、いや楽天モバイルすごいすごい、それは知ってるよって方多いと思いますが、ここまで言う方いないですよね。ほとんどの方が、まあ、例えば3ギガまでだったら980円、20ギガまでだったら1980円、それ以上は2キュッパでどんだけ使っても1テラ使うが2テラ使うが、もうものすごい使うが無料だよだとか、もうそういったことを言う方多いと思うんですけども、僕が言いたいのは海外からでも電話代無料で、これが何に当たるかというと、先ほど私飛行機乗る方は絶対作ってくださいねって言いました。まあ、例えばですよ、海外から日本に電話かけることってないですかね。自分だけかな。例えば航空会社に便の変更などを依頼する場合、もう何でもいいんですよ。仕事の電話とかで何でもいいんですけども、そういった時に楽天モバイルがあると便利なんですよね。なので私は楽天モバイルサブでもいいので、今は0円で持てませんけれども、持つのをおすすめしております。さらに今だけです。まあ多分ね、僕の予想3月中には終わるんじゃないかなって気にするんですけれども、私の紹介から入ると、MNP、例えばドコモ、au、ソフトバンクから番号そのままで楽天モバイルに移る場合は、ポイント1万3000ポイントもらうことができるんですよ。なのでこのポイントで何かコンビニで買う、OK です。楽天市場で何か物買う、これも OK なので、もう持ってて損はないです。なので海外行った際電話どうしようってならないですか。例えば今持っているソフトバンクやドコモ au からかけるめちゃくちゃ高額、 ANA もそうなんですけども、僕スーパーフライズ会員です。国際線電話すると待たせられる時って電話つながるまでで1時間以上かかることって普通にあるんですよね。実はなかなかつながらないです。これがもし一般会員だったらもっとつながらないですよ。日本でもこういった通話の定額かけてないと1分で30円とか40円とか普通に取られるじゃないですか。楽天モバイルの場合は国内にいようが海外にいようが日本航空 ANA にかける番号無料です。めちゃくちゃ大きいですよね。なので私は声を大にして楽天モバイルおすすめだよって言ってるんですよね。他の方と着目点違いますよね。なので旅行するが特にもう航空会社につながるのでめちゃくちゃ時間かかるんですよ。上級会員、例えば日本航空の場合、私ダイヤモンドや JGC プレミアの専用デスク使うことができるんですけれども、混む時でも最高で40分から50分、1時間ぐらい待ったことあるんですよね。そういった場合も国内海外問わず無料で電話することができますので、楽天モバイルは本当におすすめです。概要欄に URL 入れておきますので、気になる方ここから申し込んでみてください。先ほどもお伝えした通り MNP、 ソフトバンクやドコモ、 au などからそのまま番号同じで乗り換える場合は1万3000ポイント、新規で申し込む場合は6000ポイント獲得することができますので、例えば私のようにもうメインアハモ、サブ楽天モバイル、こんな使い方もできます。 SIM カード、 eSIM どっちも発行することができますので、とりあえずサブで持ってみるっていうのも全然ありだと思いますし、例えば毎月毎月通話代1000円以上かけてる方はもう間違いなく問答無用で作ってください。理由としては楽天モバイル、先ほども言った通り IP 電話の楽天リンクというアプリからだと通話定額になりますので、1時間話そうが2時間話そうが無料になります。この時点でもう元取れるじゃないですか。でさらに紹介キャンペーンもありますので、もうホクホクニヤニヤが止まらないと思います。あとは海外からでも無料でかけることができますので、よりニヤニヤが止まらないと思います。ここからはパソコンの画面使って、他にももちろんね、楽天モバイルいいところありますので、そこをまず紹介させてください。それではパソコンの画面に移ります。どうぞ。パソコンの画面に移ってまいりました。まずは今回の楽天モバイルの紹介キャンペーンについてお話ししたいと思います。僕経由で入ってくださった方、私にも7000ポイント入ってきますので、これマジでありがたいです。しかも上限がありませんので、皆さんぜひ楽天モバイル私経由でご契約よろしくお願いいたします。もちろん紹介された方もポイントアップです。2月1日からポイントアップになりまして、
電話番号そのまま NNP と言われるやつです。先ほど言ったドコモ、au、ソフトバンクなどから同じ番号で乗り換えた場合は13,000ポイント、新規などそれ以外の方は6,000ポイントで紹介キャンペーン受けることができます。概要欄に URL 載せておきますので、そこからぜひご入会登録よろしくお願いいたします。ちなみに今回のキャンペーン13,000ポイントもらうには条件がありまして、それがまず僕の紹介リンク URL から入ること、そしてその次紹介された方が楽天の ID にログインしてくださいと、そして今回のプランを申し込むで利用開始、あとは先ほど紹介した楽天リンクのアプリから10秒以上電話してください。それだけです。そうすると3回にわたってポイントを獲得することができます。この表では2月になっておりますが、本日3月9日ですので、例えば本日申し込んだと仮定すると、これがそれぞれ1ヶ月ずれると思ってください。7月の末日頃に4,000ポイント、8月の末日頃に4,000ポイント、9月の末日頃に5,000ポイント、合計13,000ポイントが入ってきます。新規の場合がこれが2,000、2,000、2,000になりますので、この点お気をつけください。なのでここに書いてある家族やお友達紹介しようということなので、もしご家族、お友達、ご自身から紹介してもいいんですけれども、私経由で紹介させていただくと私もさらにポイント入ってきますので、皆さんご協力よろしくお願いします。余談なんですけども、今確定申告の時期じゃないですか。いろいろと帳簿であったり見てるともう悲しい世界が広がっているので、少しでも手助けしていただけるとありがたいです。あとは最強家族プログラムということで、家族入るとそれぞれ100円ずつ安くなるよというのもありますね。これまた後ほど紹介していきたいなと思います。まずはこの楽天のプラン、もう今一つしかないですね。楽天最強プランというのがありますので、じゃあこれどんなやつか紹介させていただきます。ちなみに楽天で心配なことといったら、ネットワークがちょっと弱いんじゃないと思う方いらっしゃると思います。ちなみに私が住んでる札幌、人口カバー率 100% です。なので現状私も3年ぐらい楽天モバイル使ってまして、正直そこまで使う機会はないんですけれども、今のところ、いや楽天ダメじゃんって思ったところはデータの通信であったり、あとは音声通話の部分も含めて特にないですね。もちろん地方、田舎の方であったり地下街だとか入り組んでるところだと少し弱いかもしれませんけれども、他の人の動画、あとはブログちょこっと見させていただいたんですけど、そんなに気にしないというふうにありましたね。なので気になる方はサブ回線で持つっていうのがいいかもしれません。ただそんなに気にしなくても僕はいいと思うので、メインで使っても全然ありだと思います。それでは今回の楽天のプラン簡単に紹介させていただきます。あとはどんなメリットがあるのか、ここら辺も合わせて紹介します。まずは料金です。月額のデータ容量が決まっておりません。料金体系で月々のデータの使用が3ギガまでは980円、それ以上20ギガまでが1980円、それ以降が2980円です。しかもこれ無制限なので、例えば家の Wi-Fi がないよ、壊れてるよだとか調子悪いよ、そういった際もガンガン使っても OK です。楽天のこのネットワークを使って YouTube の動画上げるってこともできますし、僕の動画をガンガン見るってこともできますし、ここの部分がマジでお得なんですよ。飛行機乗る人は絶対作ってくださいって言いましたけども、動画見たりしてもう毎月毎月もとんでもないぐらいのデータ通信使ってるよって方もおすすめです。あとは先ほどもちょろっと言いました、家族の方いらっしゃるとそれぞれ100円ずつ安くなりますよという、そういったプランもあります。あとは契約の事務手数料も0円です。街中にも楽天モバイルのオフィス、ショップあります。正直ね、どこも au、 ソフトバンクほどではないんですけれども、ある程度大きい都市になれば楽天モバイルのオフィス入ってますし、あと成田空港とかにもありますよね。そういったところがやはり楽天モバイル他の会社に比べて弱いかもしれませんけども、事務手数料もかからないですし、かなりおすすめです。あとは先ほど言ったアプリ利用で国内通話無料、ここの部分です。海外にいても OK です。ただし国際電話、海外の電話番号にかける場合は有料になりますので、そういった際はね、スカイプ使うとかなりいいんじゃないかなと思いますので、あくまでも海外にいようが国内にいようが、楽天リンクというこのアプリを経由して電話すると国内通話が無料です。海外にいても日本の電話にかければ国内通話と同じ扱いですので、一切電話番号がかかりませんので、私はもう海外に行って例えば JAL や ANA に電話しなきゃいけないという時はこの楽天リンクしか使わないので電話代が一切かかりません。あとはポイントかなり貯まります。最近 SPU 解約になりましたよね。例えば私が持っている楽天プレミアムカード、楽天市場使うとポイントの優遇がありました。2025年1月からプライオリティパスが5回に制限されます。
なのでそれ以外の楽天グループで結構解約になってるんですけども、逆に楽天モバイルだけはアップしてるんですよね。なのでもう楽天でも毎月何十万も買うよって方は解約ですけれども、いや買ったとしても月数万円、5万円までであれば楽天モバイル契約してる方がお得になるんですよ。なので楽天モバイル使って楽天市場買い物される方はかなりお得です。例えば月に3万円以上楽天市場で何か商品買うだけで、その還元ポイントを使って楽天モバイルの通信代払うってこともできますので、持っててマジで損はないんですよね。本当にお得です。他にも NBA の試合、パリーグ主催の試合が無料で見ることできます。例えば今オープン戦プロ野球やってるじゃないですか。先ほど私実はこれ使って野球の試合見たんですけれども、先ほど見たのが楽天対ファイターズの試合見てました。他にも今オープン戦なのでセリーグの試合ともやるじゃないですか。なのでパリーグが主催のオープン戦であれば、巨人戦だとかあとは中日戦だとかセリーグのチームとの試合でも実は見ることができます。ただしオープン戦の場合は逆もありますので、例えば巨人主催のソフトバンクの試合では見ることができません。交流戦も同じ考えですね。あとは通常リーグ戦始まると基本はパリーグの主催の試合は全部見ることができます。セリーグは見られないんですけども、今年の開幕戦から無料で見ることができますからね。もちろん別途通信代はかかってしまいますけれども、 Wi-Fi 下で見ておけばもう完全無料で、もうリアルタイムの試合がご自身のパソコン、スマホ、タブレットで見ることができます。地味にこれありがたいので、最近プロ野球の試合ってテレビ中継やらないじゃないですか。やったとしても週末だとか、あと札幌ですとファイターズがホームで試合やるとき結構夜の時間帯やること多いんですけども、それ以外の試合が見たいよだとか、あとは地元北海道だけども今東京にいてなかなかファイターズの試合見られないんだよねって方も、インターネットさえあれば見ることできるので、これ地味にありがたいです。あとは楽天マガジン、楽天ミュージックが初回90日無料、他にも YouTube プレミアムも3ヶ月無料ということなので、僕の動画見る際プレミアム加入してないと毎回毎回広告流れちゃうじゃないですか。それをカットすることができます。この部分かなりおすすめです。海外のデータ通信2ギガ無料、そして国際通話無料。2ギガちょっと足りねえなと思うかもしれませんが、私のようにもうしょっちゅう海外行く方であれば足りないと思います。普通の旅行される方であればこれでね十分。例えば足りなくなったとしてもプラスで1ギガ500円払えば追加することもできますので、年に何回かぐらいしか行かないよって方であれば2ギガでも十分賄えると思います。申し込みする必要ないので、海外ローミングのこれをオンさえしておけば現地の空港をついてクルーからもうスマホとか使っていいよみたいな、そういったアナウンスがあればほとんどもう電波入ってるんですよね。なのでもう特に手続きがいらないんですよ。海外の電波拾ったら飛行機の中でも普通に使うことができますので、この部分は便利になっております。今使える国と地域が72なので、正直ここの部分はアーモの方がちょっとだけ多いんですけれども、ほとんど日本人が行く人気の都市は対応しておりますので、もしなかったら現地で Wi-Fi 借りる、日本で借りる、あとは現地の SIM カード、eSIM、そこら辺をうまく組み合わせることによって海外のデータ通信使うことができます。あと注意していただきたいのが、今回例えばこの海外の通信2ギガ使ったとするじゃないですか。料金プランの部分、先ほどもお伝えした通り加減が3ギガで980円です。なので気をつけていただきたいのが、国内で3ギガ、海外で2ギガ使ったら5ギガになりますので、そこの際の料金体系は1980円になります。この金額になります。楽天の回線をサブで使っている私のような方、海外で2ギガしか使わなく、そして国内では1ギガも使わない、そうすると2ギガになりますので980円です。先ほど言った通り国内2ギガ、海外2ギガになると合計4ギガになりますので、料金は1980円になります。この部分だけ少しお気をつけください。じゃあどこの国と地域で使えるのかっていうのはここに書いております。データ通信量の目安っても書いてますけど、当てにならないので、もちろん動画をバンバン見たら普通に2ギガ、あとは海外で LINE のテレビ通話などしたよって場合は結構データ消費するんですけれども、普通に地図見るようだとかちょこっと調べ物するようぐらいだったら2ギガって1回の旅行じゃ、もちろん長かったら別ですけども1週間ぐらいだったら全然賄えると思いますので、この部分はそこまで心配しなくてもいいと思います。そして何よりもこの国際通話が無料、これがありがたいので、日本の電話番号なら通話無料ということなので、海外から日本に電話する分、日本から日本に電話する分は
無料で楽天リンク使うとかけることもできますし、あとは通話の際 IP 電話ということでインターネット回線に使うんですけれども、データ利用料にカウントされませんので、この部分安心してください。あとは着信相手がアプリ使わなくても OK ということなので、携帯番号でも固定の番号でも、あとは050の IP 電話の番号でもナビダイヤルでも何でもかけることができますので、一部のフリーダイヤルは対象にはなりませんが、フリーダイヤルでも対象のものであれば無料でかけることができます。なので海外行く場合はかなりお得ですし、これら無料で使えるって考えたら本当にお得でしかないんですよね。まあ、ここに利用者の声ということでいろいろ書いておりますけれども、僕が実際使ってるリアルな声もお伝えしましたが、自分はサブで使ってるんですけども、もちろんメインでも使っても全然安心安全だと思いますので、先ほどもお伝えした通り、どんだけ容量を使ったとしてもマックス2980円なので、これは安心ですよね。私は今アハモメイン楽天サブなので、アハモもだいたい29%、これに通話定額のオプション1000円入れてるので、だいたい私4300円ぐらい毎月税込みで支払ってまして、それプラス980円、これが通信代です。あとはもう家の Wi-Fi とかありますけども、携帯電話 SIM カードに関してはこの2つを契約しているということなので、あとは今の iPhone XS 以降の iPhone であれば、日本モデルだと物理 SIM1 枚に eSIM1 枚追加することができますので、1つの端末でアハモと楽天モバイル2個使うってこともできますので、いやいやもうすでに他の端末持ってるよ、ただスマホ2台はめんどくさい、そういった方でも安心して使うことができるのでおすすめです。他にもいろんなキャンペーンやっておりますので、これが22歳以下の方最強青春プログラムということで、110ポイントが還元されますよ。なので実質780円家族の場合、こういったのもあります。まあ、ただ僕の動画の視聴者の方、あんまり22歳以下の方いらっしゃらないので、まあ、例えばお子さんが22歳以下の方、僕の動画の視聴者の方にもいらっしゃると思いますので、そういった方は家族の割引ありますので、この最強家族プログラムと組み合わせてやるとお子さんの分実質780円からになりますよというチャンスありますので、もしご家族いらっしゃる方はね、ぜひ皆さんのご家族も、まあ、言い方ですよ、巻き込んで楽天にするとかなりお得になりますし、毎月毎月ポイントがザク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 入ってきますし、楽天市場のポイントが5倍になるのかなっていうところもありますので、家族は本当にお得だと思います。しかも離れてても OK ということもありますので、まあ、詳しくはねここら辺見てくださいね。離れて住むおじいちゃんおばあちゃんも OK、 最大20回線まで OK だよということなので、もし20回線使ったらそれだけで2000円の割引にもなりますし、さらにもういろんなもう割引があっても、うわー分かんないよってぐらい割引たくさんあります。であとはキャンペーンとかもいっぱいありますので、楽天市場入ると毎日5倍だよと、2000ポイントが上限なので5万円までかな、月5万円までであれば楽天市場かなりおすすめです。楽天プレミアムカードよりも今は楽天モバイルの方が優遇されるのでおすすめです。 YouTube プレミアムも無料で入ることもできますし、あとは楽天光、家のネット回線も楽天にしたいばもっと安くなりますよというのもあります。もういろんなのがですね、楽天銀行だとかいろいろありますし、まあ、今先ほど言ったこの NBA とパリーグの主催の試合無料で見ることもできますので、もうこんなもう特典がいっぱいありまして、もちろん私から楽天カードの紹介もすることができます。正直今楽天カードの旨味、特にプレミアムカードはそこまでないかなっていうところもありますので、通常の楽天カードであれば、年会費無料で持つこともできますし、まあ、持ってても損はないかなっていうところがありますし、あとは年会費無料でこういったポイントついてきますので、まあ、じゃあもうついでに楽天カードも作っていいよって方いらっしゃれば私宛にご一報ください。 URL 送らせていただきます。楽天銀行の口座を作るだけで1000円分のポイントもらえますよというのもありますし、ラクマメルカリみたいなやつですね、これも僕紹介することができますので、基本的にここに書いてるやつは多分全部紹介することができると思います。まあ、ただ一番手軽なのはこれかな。カードとか銀行とかもいろいろ書類出したり必要なんですけども、楽天ペイであればもう普通にサクッと登録することができますので、もしご協力いただける方いらっしゃればぜひ楽天ペイも紹介させてください。特に何も必要ありません。無料で500ポイントいただくことができますので、ぜひご検討くださるとありがたいです。他の生命保険損保とかもありますので、ぜひ考えている方は私宛にご一報くださいませ。いかがでしたか。楽天モバイルすごいですよね。ちなみに注意点ですが、楽天モバイル過去に契約されたことがある方は今回の紹介のキャンペーン対象外ですね。この点だけお許しくださいませ。最初の頃は0円で持てるよ、じゃあ作ろうって方結構いらっしゃったと思うんですけども、やはりね0円だと
携帯会社楽天モバイルにとってはそんなにメリットがないということもありますし、ただでさえ楽天モバイル今赤字続きということもありますので、0円はさすがに廃止にはなりましたけども、ただ980円から持つことできますし、年間で1万2000円ですよ。そこの金額で電話が無料だとか、海外のデータ通信2ギガまで毎月使えますよって考えたら、かなりお得ですよね。他の方はもっと楽天モバイルこうこうこうすごいよって言ってますけれども、僕は旅系の YouTube を主にやってるということもありますので、皆様方が旅行する時だったらどうだろうなっていうところに着目して今回動画作らせていただきました。海外でも2ギガ使える、でもやっぱり電話なんですよね。楽天リンクっていうのがものすごくいいので、海外からでも日本からでも日本の番号、携帯固定電話何でも OK です。無料でかけられるって考えたら、他の携帯会社ではこんなのないんですよね。あったとしてもまあオプションであるだとかですけれども、楽天モバイルさらに安いので、980円で通話定額、これが日本でも海外でも、あとおまけで2ギガついてくるよっていう、もうこれだけの考えでいいんですよ。これだけの考えでいいので、もし ANA 日本航空に電話することがある方はもう作ってください。定額の他社のプラン入ってる方は別にいいかもしれませんけども、とにかくね、海外でも無料で使えるってところがかなり大きいので、僕も本当に助けられております。他にも楽天市場で使ったら5倍のポイント還元だよっていうのもありますので、例えば月に3万円ぐらい楽天でよく買い物するよって方も、その時点でポイント支払いにしちゃえば最低の額のポイント支払いで通信代フォローできますので、もう実質無料です。それぐらいお得な楽天モバイルなので、私の紹介経由でぜひ入って私を助けてください。よろしくお願いいたします。あとはここ最近カードの紹介などなどしてますので、例えばこういったセゾン、ゴールド、アメックス、これも紹介かなり多く、アンケートに答えてくださった方だけで100人以上、もちろんアンケート答えてくださらなかった方も多数入会されてると思いますので、多分ね数百人以上は入ってくださったりだとか、他にもアメックスのゴールドプリファードカードも入ってくださった方も多いですし、あとは昨日上げた動画の中で JAL カード新しく申し込みたいんだよって方もいらっしゃいましたので、本当に皆さん僕の動画経由でいろんなクレジットカードのご入会いただきましてありがとうございます。次は楽天モバイルお待ちしておりますので、こういった形で今後もお得な情報を発信しつつ、私の本文は旅系なので、まだまだ出せてない飛行機動画などがいっぱい溜まっております。今後も皆様のためになるお得情報、あとは実際の旅の情報、そこら辺を発信し続けていきたいなと思いますので、今後の私の動画もぜひよろしくお願いいたします。それでは今回は楽天モバイルについてお届けさせていただきましたので、ご紹介系で入ってくださる方はぜひご入会お待ちしております。よろしくお願いいたします。それでは本日の動画以上になります。皆さんぜひチャンネル登録をして旅行者気分を味わいましょう。その際の皆さんの高評価ボタンです。ツイッターインスタのフォロワーよろしくお願いいたします。本日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではバイバーイ。